続いて2戦目でございます。対戦するのはこちらのお二人。まずは 86BRZ のチャンピオンドライバー、久保凛太郎選手。久保凛、お願いします。来ました、お願いします。そして対しますは e スポーツドライバーにして富士 86BRZ チャレンジカップ JP3S クラスシリーズチャンピオン、藤尾選手。シリーズチャンピオン藤尾さんの実力、いやこれはですね、もう本当にこうつね、つきがたいね。はい、だって藤尾は、ゲームでもチャンピオン、うん、86レースでもチャンピオン、うん、はい、これは久保凛太郎どう出るかだよ。久保さん聞いてみましょう。どうですかこの勝負。まあ富士スピードウェイチャンピオン取ったのも知ってましたし、うん、あとはまあ前に壮行会とかで走ってるの見てるので、うん、上手だなとは思ってはいたんですけど、うん、なんかお前上から目線だね。そうですね、実車に関してはもうガンガン上から行こうって。ここで負けるわけにはいかないので、ギンギラギン。藤尾どうよ。そうですね、前3年前ですかね、うん、日光でやらせてもらって、ボロ負けしました。あ、そう。今回リベンジを期待したいんですけど。じゃあまだ実際で対決したのは1回しかないの？1回だけです。1回だけ。その時は 何秒落ちぐらいだったんですか？コンマ7か8ぐらい。コンマ7、8ですよ、で言うても。いや、でもでかいよ。もちろん、もちろん。日光サーキットでやった時ですね。コンマ、そうですね、7、8、1秒なかったぐらいだったと思います。じゃあ今回は藤尾がリベンジできるかどうか。はい。ね、決めてください。はい、そうですね。じゃあ先行どっち、じゃんけん、じゃんけんを。最初グーじゃんけんぽい。どっち先行で。おお、先行に行きました。土屋さん、この出方、まあ、だから藤尾は、はい、その凛太郎に対してプレッシャーをかけて、俺がこのタイム出したけどどうみたいな。なるほど。え、そうすると凛太郎はちゃ焦ってミスをする。それを狙ってるんですよ。そうそうそう。ミスをしないように。久保さん、はい、後からやるってどんな気持ちですか？ヒーローは遅れて登場するもんなんで。大丈夫です。強気ですよ、強気。準備お願いします。はい、はい、よろしくお願いします。じゃあ、久保さんこちらに座っていただいて。前回だ、先ほどとは全く違うスピードで駆け抜けていく。音が違いますね。おーっと、かなりちゃんとフリップの頂点まで来ました。うまいですね。うまい、うまい。先ほど丁寧にちょっと確認していた場所、右席に乗ってるその、いや、どうしたっけ、いや、丁寧に行った、丁寧に行った。さあ、使って、早いよ、使ってった、まっすぐ伸びていった。うわー、このタイムはどうですか？みまちゃんより5秒早い。僕ここ走ったことなくて、いまいちタイムの基準が分かってないんで、あとはちょっと久保さんがどんなタイムで。なるほど。さあ、さっき練習してたもんな。じゃあ久保さん、はい、どうですかこのタイムを見て。僕ちょっとまだこの車乗って走ってないんで分かんないですけど、まあ負けることはないと思う。おー、それは負けることはないと。やりそうだな。そう、本当ですね、やりそうっていう感じ。やる気満々。ちょっとつなぎってますね、アウトラップから。さあ、いよいよ、さあ行きましょう。久保凛太郎、栄光への駆け足。最初のコーナー、これうまいな、来ましたね、これうまいな。そしてここから面積を使っていくコーナーになっていきます。その面積の使い方、直線的に攻めていきますね。あれ、いいんですか？うまいね、うまいね、うまい、うん、ここのクリップも頂点に行きました。そう、強弱もうまい。いやー、さすが引き出しが多い久保凛太郎。うん、早い、これは早いぞ。早い、うん、これは早いぞ。52秒712というターゲットタイムに対してどこまで伸ばしていけるか。削ってくる、これは早い。いや、ガリガリに攻めてってますね。これは早い。さあ、最後もかなりコーナーを攻めて直線、最後、いやー、これはちょっと楽しみですね、タイムが。これは早いぞ。そうですか、これは早いぞ。じゃあさ、藤尾選手と比較してどこがちょっとうまそうだなっていう感じがしましたか？ボトムスピードって言って、はい、最低にスピードが落ちる、はい、その落ちる時間が藤尾より短いような気がする。いや、どうなんですかね、結構乗ったら癖があって、ああ、まとめに行ったつもりではいるんですけど、ああ、ちょっと不安ではあります。おー、じゃあちょっとね、お願いします。行ってみよう、行ってみよう。ではそのタイムはこちら、おー、50秒140。すごーい、すごーい。
ありがとうございます。キャリーさんもう立ち上がりました。いやいやすごい、すごい。これはどういうことですか。いやだから、うん、そのさっきも言ったように、うん、藤尾の場合もうまいんだけど、うん、凛太郎の方がメリハリがもっと強いわけ、うん、そのバーンといってグッと落として、うん、そのグッと落としてるところが藤尾は長い、うん、凛太郎はグッと落としてる時間が短いの。なるほど。だからそこのボトムスピードって言って、うん、落としてる時間をコンマ1秒なのかコンマ2秒なのかでこの2秒の差がつくの。なるほど。久保さんどうですか。その通りだと思います。何土屋さんの言うことをなんかね、いや合ってるよ土屋さんみたいな感じで。いや素晴らしい、ほんと鼻につくやつだね。すいません、これ土屋さんなんで2秒上げてもいいですね。でも久保さんは不言実行だよね。そうですね、結構今ホッとしてます。いや2秒はすごいよ。2秒はすごいです。皆さん改めてどうですか。いやどうやってもかなわないです。逆立ちしても多分かなわない。このタイムだと、まだ待ってるよ。2秒って全く見えないからね。そうですね、5秒はほんとちょっと先ですね。712ちょっとこ10秒ね、ほんと2秒ですもんね、うん、2秒ってどれぐらいの差なんですか実際。このまあプロとアマの差、あそ距離的にはいやここの距離感だと、ね、2秒って言ったらこんな違うよ、こんな違う。2秒って多分もしかしたらストレートで、うん、まあ、あの白線のところにいる車と、うんうんうん、ちょっと1コーナー入る手前ぐらいの差があると思う。 10メーターぐらいじゃないですか。10メーターちょっとぐらいはあると思う。10メーターぐらい違う、はい、全然あるよ2秒って。いや素晴らしい、ありがとうございます。素晴らしい戦いありがとうございます。はい、めっちゃ楽しくないですか。これ毎週やりません。すごいワクワクするんです。なんかもういろんな人の対決見ていきたいなと思って。面白い面白い、毎週やりたい。簡単ですよね、見方が。分かりやすい。分かりやすいって。分かりやすい。もう、それと車のこと分かんなくても、もう、どっちが速いかだけですか。確かに、確かに。本当にそうです。続いては、行きましょう、次行きましょう。では、こちらのお二人でございます。まずは D1 です。ドリフトのチャンピオン、藤野秀明選手。よろしくお願いします。いやー、そして、そうです、はい、続いて対しますはグランツーリスモの世界チャンピオンでございます宮園拓磨選手。さあこちらのお二人なんですが、はい、実は、うん、東洋タイヤと今藤野選手のところ書いてますよね、はいはい、東洋タイヤさんにまずはスポンサーされてる藤野さん、すごい。そして実は東洋タイヤに今社員として働いている宮園さんということで、宮園さんの方が偉いんじゃないですか。そんなことはないです。絶対ないです。勝ってる場合じゃないですか。そうなんです。もう今回負けると逆にサポート切られちゃう可能性あるんです。なるほどね。スムーズな走りで丁寧に走る中でもしっかり押し引きをしている。でアクセルを踏み込んでた音が聞こえましたんで、さあその見せてもらいましょう。グランツーリスモ世界チャンピオンのこの走り、大事にいったね。ただちょっと立ち上がり、ちょっとスピード落ちましたね。落ちた、落ちた。ここ大事にいってるね。はい、シフトチェンジの音が聞こえます。小さくいったね。まとめていきます、うん、細やかにまとめている印象がありますが、さあ、ここのエアピンです。ちょっと膨らんでる？大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。全然大丈夫。つなげていきました、つなげていきました。試験員。さあ、千谷さんが言っているこの試験員のまとめ方です。最終。そして最終コーナー回ってきました。最後、短い直線でもありますが、ここでコンマ何秒か縮めたい。さあ、いい勝負じゃないですか。悪くはないんだけど、いい勝負だよね。いや、いいや、うん、はい、藤野選手はまずは52秒245、はい、このタイムに対して宮園選手はこちら52秒542。いやー、コンマ3秒差でした。まあ、いいタイム。いやいや、ね、すごい、大接戦。接戦、接戦。これ藤野さんホッとしたじゃないの。そうですね、あそこのミスなかったら危なかったですね。いや、これは大したもんだよ。いや、すごい、ね、本当にいい勝負だよね。いや、すごいです。本当にいい勝負だ、うん、これは大したもんだ、うん。さあ皆さん、最後の対戦となりました、はい、こちらのお二人でございます。まずは WRC R4 チャンピオンラリスト、新井宏樹。
よろしくお願いします。清原さん飛ぶ鳥を落とす勢いですからね、荒井さん。続いて対戦相手でございます。こちらもグランツーリスモ世界チャンピオンでございます、山中智明。お願いします。よろしくお願いします。いやこれは最強の対決ですね。だって、うん、2人とも世界を知ってるから、ね、はい、うん、ね。そしてテリーさん、なんとすごいのがですね、ですこのグランツーリスモ世界チャンピオンの山中選手はですね、うん、なんと筑波のサーキットですね、うん、新井選手よりも速いタイムを出してるんです。本当新井さん負けてしまいましたね。負けた、はい、かなりの差があったんですか。ちょっとかなりの差がありました。おー、そう、はい、今日はもうリベンジ、今日はもうリベンジに燃えてるんで、なんとしてもこのね、うん、あの世界の山中を倒して世界の荒いリベンジ、おー、なしたいな、ね、いいね、世界対決ですからね。本当だ、これ最後の部屋というところでゆっくりゆっくりかけ、車に負けてない、全く負けてません、負けてない。さあ立ち上がってきた、相当速い立ち上げだ、速い、いやめちゃくちゃ速いぞ、いきなりストレート、こんなに出して大丈夫か山根。しっかり頂点で、クリップの頂点で、いやこれは久保凛太郎と同じような走りをちょっと見てるようだ。うまい、うまい。さあここまで見てきています。いやシフトチェンジもスムーズです。さあここストレート入ってきました。うまいぞ、また出している、また出している、また出している、スピード出したぞ。さあそしてこの難しいヘアピンをまとめた、まとめました。わざと今遠くから行ってですね、かなりスピードが出てたんで頂点に来るようにまとめ上げました。そしてここの最後の試験のところから最終に向かっていく、ここを抜けると、さあその50秒140が見えてくるか。さあ、山中智明速い、49秒台出たんじゃないですか。いや49秒入ってないと思う。入ってない、うん、はい、ではタイムこちらです。おお、50秒40です。すごい、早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 い。でも久保さんの方が早いんだ。それはだってプロだもん。まあそうだよね。いやでもこれはヒロキどうするよ。すげえプレッシャー、先行にしとけばよかった。本当に、ああもうやだな、やりたくねー、やりたくねー。でもやらなきゃいけないんです。じゃあ行きます。カードを使いながら行けるか。ちょっと最終大事に行き過ぎた。そうですね、うん、大事に行き過ぎた。山中選手に比べると少しストレートの伸びが、ヤマドゥの方が最終コーナーではねスピード乗ってる、はい、あ結構内側から、うん、おっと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 、ラリーのような走りをしてる感じに見えたが、ラリー屋さんだからね。ラリー屋さん、まさにあの瞬間だけは WRC に見えます今のところね。ああ、そしておお、すごい遠赤使いますね。遠赤使ってターボが、荒っぽい、荒っぽい。いや、ラリー屋さんだからね。ラリー屋さん、いやでも豪快だな。豪快、豪快、豪快、ほんと。さあ、ラリー独特の走りで、その荒いラインを使ってタイムをどこまで伸ばせるか。最終コーナー回って、それとさあどうだ。さあ土屋さん、まずどのように見えましたか、このまとめ方は。50秒は入ってるかなって感じ。おお、50秒台、50秒台には入ってる走りだよね。さあ、じゃあ見てみようか、見てみましょう。まずは山中選手は先ほど出したタイム50秒400に対して、新井選手はこちら50秒100分の5秒、100分の5、100分の5秒。じゃあもう一回いいですか。もうちょっとタイヤ冷えてれば多分俺いけると思うんですけど、100分の5秒。いや土屋さん、まさに荒いラインじゃないですか、この、ね、タイムの伸びたのはと思うよ、ね、ただじゃあね、タイム的に見るとじゃあ100分の4秒、はい、100分の5秒なんで速いか、はい、荒いは遠赤をこうまたいでた、うん、見た目は攻めて走りでかっこいい、うん、だけど大事に綺麗に遠赤をちょっと使うだけの山中の方がタイムは伸びてるわけですよ。なるほど。だからこのコースは遠赤使うよりも遠赤をちょっと触るぐらいの方が早いってことで、うん、ということですよね。それがタイムによってこうやって実証されたと。うわ、
100分の5秒だよ。すごい戦い。こんなすごいっすよ。今どんな気持ち？僕が100分の5秒勝ちたかった側でしたね。それだけは言えます。さあ、今回はサーキットでのタイムアタック、いかがでしたか？面白すぎて疲れました。わかります。いや疲れたよ。めっちゃ楽しかった。毎週やってもいいな。毎週やりたい。出るんですよ。俺？そうですよ。俺はいいんじゃない？俺らは審査員長でいいんじゃないの？そうですよね。そうそうそう。いやでも面白いですよね。またこの機会があったらね、やってるんですよね。はい。小宮さんまた、うん、いやもう全然またちょっと実況させていただきたいので、ね、はい、面白いじゃん。面白いです。面白すぎますよ。盛り上げていただいて。どうでした？女性の立場で。いや面白かった。いいやね。これ吉崎さん、例えば女性も今ドライバーの方いたりするの、女性のとか見たくないですか？見たいですよ。めちゃくちゃ速いですよ、今の女性の皆さん。また走り方女性だと変わりますか？いや、男やっつけちゃうですね。あ、そんなにしてる。男やっつけちゃう。あ、そっか、だからタイムとかも変わらないんですか、男性と。 うわぁ、面白い。女性は水着で走るとかないんですか？ないあの90年代のテレビのやり方しないんですか？ついそっちが行っちゃった。ついそっちに。またやりましょう、またお願いします。車の話、番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。